せっかくね、今日は、まあ、めちゃくちゃ天気が良くてね、車で朝から爽快に飛ばしてやってきたわけなんですけれども、まあ、せっかく、なんでちょっと一曲京都にちなんだ曲もね、やってみたいなと思います。琵琶湖があるじゃないですか。琵琶湖が知ってますか？琵琶湖琵琶湖からこう京都にずっと水路があって、まあ、僕ら普段あの生活用水とかをね琵琶湖からまあこう引いて使ってるわけなんですけども、これできた意外と最近で、まあ、大正とか、そういう時代の話になります。で、まあ、こういうのも小学校の時にある程度基本的には勉強してきたんですけど、改めてこう大人になってから見直すとすごく面白くて、やっぱ政治とか、当時の文化とか技術者とかいろんなことがこう重なり合っててすごく面白いなと思ってたんですけど、これをそのまま曲にするっていうのも難しいもんで、あ、これラブソングにしたらいけるなということで、その疎水の最終地点にすごい落差があるんですけど、まあ、それをインクラインってね言ってまして、まあ、こう電車に船を乗せて最後、当時は船しかなかったんで行き来するこうツールっていうのが、でその船を線路に乗せてそれでぐーっと傾斜を登ったり降りたりしてたというものが今も残ってます。今その線路が、桜の名所としてね残ってまして、本当に世界中から、その桜並木を見に来られるという名所になって残っております。そんな京都の蹴上インクラインを舞台に作った曲をちょっと聴いていただきたいなと思います。桜舞うインクラインという曲を聴いてください。豊かさが強い。